今屋久島のですねちょっとした裏道に来ています。普段は来ない、エリアなんでちょっと興味深く見ているんですけれども、まあ、この植草がねとてもとても、いいんですよね、植物草がね。で、まあ、今さこれ海の方に向かってるのかな、これ行き止まりか、はい、行き止まりでございますね。なんか屋久島のこの生物多様性ってのはいつも、すごくいいなと思うんですけども、多様性ってやっぱりでも実は一個一個を把握するのはものすごく難しくて、例えばここだけ撮ってもどれだけなんか多くの植物生物がいるかっていうのは本当に想像を絶するわけですよね。簡単に多様性って言いますけど、それオープンエンドで本当に無限で、可能無限ですかね。一個種が見つかってもまた別の種が見つかるというか、だから我々多様性多様性って言うんだけど、本当にそれって把握するのは不可能なんですよね。たったここだけ取っても本当何種類の生き物がいるかって、なんかねブリッツ、日本鳥類科学学会に最近行ったらブリッツとか言って、なんか一斉にバーッとなんか、生物層を調べるというアプローチのやり方もあるみたいなんですけど、それにしても難しいですよね。基本的に季節によっても変わるでしょうし、基本的に多様性って不良設定問題でもあるんだなって、だから世の中に不良設定問題があるということの一つの、認識というか、アプリシエーションとして多様性の問題っていうのは捉えるといいのかなと。多様性をつかんだ気になってはいけないと思うんですよね。多様性って絶対つかめないんで、常に我々を超える何かがある、それが多様性なんじゃないかなと、そのように屋久島に来て改めて思った次第でございます。ただこのことはですね、別に東京の自然でも皆さんの身近な自然でも同じことなんですよね。どこでも今言ったことは成り立つ、多様性は常に我々の想像を超えていくということだと思います。